地球における晴れ晴れを表す日本式天気記号晴れは大気がある天体において雲が少ないか全くない天気を指し日本語での最競技では地球でのそれのみを指す地球の場合は晴れた空は人に感じられる色に基づき青い空青空などとも呼ばれるが天体が違えば晴れた空の色も異なるし動物の種類ごとに感知される色は異なる気象観測では 雲量が2から8で、降水などがない時を晴れとするが、気象庁による天気予報においては、海星と薄曇りも晴れとする。気圧の配置によっては、悪天候の狭間で起こる一時的な晴天を疑似晴天もしくは疑似光天といい、後に天候の急変をもたらすことがある。山岳で起こりやすく、天候の判断を誤ることが多いため、遭難の原因の一つにもなる。 また、晴天時に発生する晴天乱気流は航空機の運航にとって注意が必要である。日本人の伝統的な世界観の晴れとけの晴れのように人間が直面する非日常的な事物を晴れに例えられる状況でもこの語が用いられる。対義語はウビクショナリーには晴れの項目があります。ありがとうございます。